E プラスをご覧の皆様、こんにちは。大倉浩二です。ブルースカイです。この度ナイロン 100°C サイドセッション持ち主登場を上演することになりました。この企画の動機はと言いますとですね、まず僕が、まあ、基本的にとってもふざけたお芝居が好きなんですけども、なかなかどうやらみんなはふざけたお芝居やりたくないらしくて、やる場がすごくなかった、ね、そこでもう誰もやらせてくれないならこれ自分でやるしかないなと思って、ブルースカイさんにちょっと結構昔から10年前ぐらいからそういうことはなんか何かをやりたいですねっていう話をして、まあ、いつかやれたらいいなと僕は思っていて、はい、それがまあ去年の1年前ぐらいに、そうですね、ついに電話が来てあ、来た。もうそういうことをするときは絶対ブルースカイさんだっていうのが決まってたんで、お話ししたら即答で快諾してもらえたんで、それまあきっかけです。就職しないに待ってて就職したらできない。いや、できなかった。いや、すまない。本当就職しないでよかったってことですねそうですね、まあもうこれはいろんなところで歌ってるように、まあ、くだらないというかふざけたというか、そういうものになると、まあただそれだけではなくて、今回はダンスをやってらっしゃるケンタロウさんや、あとダブレスさんっていう方々に音楽を作ってもらったりして、なんか音楽とかダンスとかをそういうのを組み込みながらくだらないことをやるっていう。コラボレーションであんまり言っちゃいけない、言うとあんまり面白くなくない。いや、全然いいですよじゃあダンスと演劇と音楽の、うん、コラボレーション、すげーかっこいいですね。今更言わない。そう、まあそういうちょっとミックスしたようなことをやってみたいなっていう、そういう感じですね、はい、ストーリーはだからもうこれは言ってますからね、タイトルで。持ち主は登場するストーリー。登場するかしないかの瀬戸際で、まあそうなんです。スリルっていうかね、じゃあそういうことらしいです。もうそれ僕は今今までちょっとあんま聞いてなかったですけど分かんないですね。それは登場すると思ったら大間違いかもしれないですしね。人間みんな持ち主じゃないですかこの服は、この服の持ち主は全然、うん、そういう人間の人間ドラマ、人間ドラマではないとは思うんですこれはですね、まあさっきも言ったようにダンスの方々や音楽の方々もいるんで、そういう方々にも積極的にも内容に関わるようなこう意見とかを出してもらって、まあもちろん僕ら のメンバーもいろいろ意見とかアイデアを出しながら、まあいろいろちょっと混ぜていきたいなっていうことで、共同脚本共同演出っていうようなことになってます。まあ具体的にどういう作り方っていうことを決めてるわけじゃないんですけど、なんかいろいろやってみましょうっていう。大川さんもこの間言ってたのは、そのダンサーの健太郎さん参加してもらうっていうので、単に振り付けを頼むんじゃなくて、うん、一緒にシーンごとダンスと絡めていくかっていう、そうですね、そういうに共同に作るっていう、うん、まあそういう意味合いですね、基本的には。もう随分長い付き合いですけどね、うん、どうですかね、やっぱもう何年経っても面白いですやっぱこの方は、はあ、興味が尽きないですね。何を考えているのかがまずわからない。でもそれがやっぱりすごく楽しいです。僕ね、あと俳優として後藤さんって言っちゃったブルースカイさんのねファンなんですよ。だから今回もいっぱい出てほしいんですけどね、本人はそんなに出たくないっていう、まあいろんな、ね、様子を見て出れるそうだったら出ていきたい、うんうん、僕はいっぱい出てほしいですけどね。はい、僕も大倉さん、まあ、すごい十何年か前のナイロンのビフテキと暴走っていう公演を見て、それで
大倉さん、ああ面白い人がいると思って、そこからずっとあの楽しませてもらって俳優さん、無理させないで、あんまり無理させないで。今回そうですね、まあ、さっきも言ったね、結構本当に10年前ぐらいからなんか楽屋とかで大倉さんと会うたびになんか、うん、いつかやりたいなっていうことは話はして、まあいつになるんだろうな、結構難しいだろうなとは思ってたんですけど、今回企画して、こうやろう、ついにやろうって言ってくれたんで、ちょっと本当に嬉しいし、これから楽しみです、はい。まあこれは峰村村岡っていうのは別に今更僕は同じ劇団員なんで語ることはないんですが、まああのまあこうはっきり言ってしまうと、峰村村岡の2人を呼びたいと言ったのはブルースカイさんですね。はい、いやもう面白いので、あので、まあ前回一緒にやったっていうことも、まあ、つい昔ですけどあって、ぜひ一緒にもう一回やりたいなと思いました。と健太郎さんは、ね、あの僕とブルースカイさんと村岡の3人で面識なく健太郎さんの公演を見に、すごく面白くて、ぜひ誘いたいねって言ったら本当に出てくれることになったんで、すごくこのもう楽しみにしてる様子の一つです。健太郎さん男から見てもちょっと好きになっちゃうような素敵なダンサーさん。ザブレスさんはまあもともと僕は人の紹介でお会いしたんですけども、まあやっぱり不思議な作り、ちょっとね、みんなで意見を出し合いながら作ったりとか、結構意味のわからないこととかあると思うんで、やっぱりとりあえず僕たちのやろうとしてることにとても興味を持ってもらって楽しんでもらえる人たちだなと思ったんで、やっていただきたいなと思ったんですけど、一番ポイント、あとまあ僕がこう音楽ね、なんかこうイメージを伝えた時にたくさんそれをこう共有してもらえる方々だったんで、なるほどなるほどって、すごくこう話が通じるなと思った。まあ楽しんでやってほしいですね。まあ当然こちらからリクエストしたものを作ってもらうことには、うん、それを聞いてもらいながら作ってもらうことになるんで、なんか普段自分たちが好きで作ってるわけじゃなくて、ちょっとまあ悩んだりとかされるかもしれないですけど、まあ、悩みすぎずに、悩むよりちょっとまあ楽しい方が上な状態で やれると、僕たちもそうですね、共同作業を楽しんでもらえるといいですね。まあ普段のナイロンだとやっぱり本田劇場とかね、東京は多いんで、渋劇は全然本田とかに比べたらその舞台と客席の距離が近いんで、まあその辺がやっぱり楽しみでもあるし怖いとこでもありますね。で僕はまだ一回客、観客としてしか渋谷入ったことないんですけども、ちょっと思ってたよりまあ大きく大きい。どうして逆のこと言うんですか。いやちょっといや印象はね、印象はね、ちょっと衝撃場よりかなと思って、ちょっと僕は役者としては立ったことのないヒロさんの劇場そんなことないでしょ、本田も出たことないでしょ、でも喋ってないんでも負けずに頑張ります。十何年来の重い腰を上げて二人でやることにしたんで、そしてこの先またあるかどうかわからないのでこれ見逃さないとぜひ見てもらいたいですね。まあ、劇団じゃないですけど10年10、まあ実際正確に言うか13、14年は経って、うん、
やっとだから、まあ劇団で言ったら解散公演をやるぞぐらいに思っていただいて見に来ていただけたら、はい、最後だ。ぜひぜひ。最後だから来て。普段ないのとまた全然絶対違うことになると思うんで、なんか変なものを楽しみに見ていて来ていただいたらと思います。劇場でお待ちしております。